見て、今年初の、このシーズン初の初雪。今日は2016年1月12日なんだけど、今ちょうどね、最近ちょっと皆さんご存知の通りブクブク太ってきてやばすぎるのでジムに行ってきて、ジムから出るともう一面雪白くて目を疑ったぐらいびっくり、テンション超上がって超可愛いんだけど、白い世界楽しみ。明日もっと降るのかはちょっとね、天気予報まだチェックしてないからわかんないんだけど、またね、イエーイ、雪だよ雪、超嬉しい。 Good morning guys, look at this magical beautiful white world. Goodness, you'd like to go outside? You wanna go outside? Woo, avalanche. We keep on having the avalanche off the roof throughout the day. Oh my goodness. Look how tall the snow got. And it came all the way up to the door over here. So beautiful. Take my breath away. Can you imagine? Oh my god, can you believe what this Mother Nature could do? Look, we're going outside. All white world. Look, Mommy, going outside. Yes, amazing. See? Oh no! スノーが入ってきた。ライラちゃん、スノーが入ってきたよ。美味しそう。朝ごはんいただきます。フレッシュスノー。なんか美味しくない。なんか変な味がする。美味しいない？美味しくない。なんでだろう。あっちのはもっと美味しいんじゃない？あっちのちょっと食べに行ってみよう。で、お庭を歩いてると雪、綺麗なね川があって、でまだね半分は凍ってんだけど下は凍ってなくって、でその上をこうやってね木が倒れて、でまたその上を雪がかぶってるっていう、すっごいかわいい景色に出会いました。かわいい、すっごい綺麗。でスノーはというと膝まで来てます。すっごい。そして向こうで泣いてるのはライラです。探せますか？もう今ね、このヒルをみんなで頑張って滑ろうって話になってんだけど、雪ってさ、こうやってさ乗ったらさプーって行くんじゃなくって、こう沈むから自分たちでさ、なんて言うんだろう、何回もこうやって固めてからしかスライドできないんだね。知らなかった。そう、だから何回もね、パウダースノーだからさ、全然固まってくれないわけ。なんかソリッドで滑らないわけ。ガッてはまっちゃうんだよ、こうやってガッてね。だけれどもね、今そうみんなで、スライドを作ってるところです。すげえよ、スノーだよ。すごい。しかもね、見てみんなはね、ああいうさファンシーな、なんかね、みんなはああいうファンシーなスレッドを持ってるわけ。でもね、今回ウォールマートにも行って、近くのところのスポーツウェアにも行ったんだけど、もうね売り切れてたわけだから。見て、これなんだと思う？ほら、こういうさプラスチックのなんか物を入れるやつ、物置のやつにこうやって紐を通してそう、これでやってますね。You know, because to make it happen, it's just a ratchet way. But it's okay, because it's all about having fun. I could sweat in the snow. So we're gonna go on this thing. Yeah. Go! Go! 行きますよ。
見て、今雪かき中。超綺麗。もう雪かきする機会なんて沖縄で全くないじゃん。So yeah, we're trying to move my car to the little down the driveway so we can shovel this side. But so we needed a key. I just went back inside the house to get my car key, and somebody else walked in the house with the snow, and I stepped on it with my socks on, and my socks are wet. You know how that feels? Like, no, she's gonna come get. Oh, you almost got me, but you did. 裏庭です。青々と茂っていた裏庭。雪オンリー。これバジル。こんななっちゃってるよ。さあ、向こうに向かって行ってみましょう。きれい。まだ誰もね荒らしてない雪、新鮮な雪を荒らしに行きます。このギシギシってなる雪の音。大雪降ったよ。大雪。ちょっとこれ進まないですよ、ライラさん。では今から雪滑りに行きましょう。今日はね、こうね、手が見えると思うんだけど、今日はセルフィーを使って撮影してます。そうそう、あれからね2日後ぐらいなんだけど、あの時はパウダースノーだったのに、今は雪だるまにもうね適した、もうなんかガーって硬い、見てほら、すっごい固まるわけ。もう硬いね雪に変わってます。ね。I'm making snowballs. そう、実はねこの雪ね、昨日ドクターアポイントメントがあったんだけど、普通のチェックアップ。家をね早めに出ようと思ったら、出たらで普通の道が雪で塞がってるから、半分ぐらいしかスペースがないから、そこでね、なんでか知らんけど、こんな時にね、なんかもうすっごい大きいトラックを借りてなんか移動しようとしてる人がいて、そのトラックでなんか道がね全部塞がれてて、うわーと思って、それのトラックが動くまで待ってたら、その直後に今度は除雪車が来て、でまたそれも除雪するのを待たないといけなくて、結局アポイントメントまたリスケジュールしちゃったっていうね。はい、ということで今日はスノーシーズンのニュージャージーからでした。そう、沖縄でもね最近あられが降ったとかで超異常気象だよね、いろんなとこで。ニュージャージーもちょっとシーズン遅れの雪だしさ。はい、ということで見てくれてありがとうございます。オリビア・アキでした。じゃあねー。